今語らねばならない戦前史の真相、この5本への期待というものがすごく、しし伝わってくるという感じがいたします。今の日本の社会の一番の問題は大変な勢いで右傾化が起こってるんだろうと思うんです。でこの右傾化の流れっていうものが、鈴木さんの視点から見るとどうもおかしいんではないか、私たちっていう言い方変ですけど、私たちリベラルな人間から安倍さんがおかしいっていうのは簡単なことなんですけども、鈴木さんが安倍政権がおかしいっていうとこれはですねものすごいインパクトがあるんですよね。でまさに今行っている日本の生き方が、本当の右翼的な思想から見ておかしいんだ、こんなバカなっていうこのメッセージを、日本のいろんなところに伝えるべき時期になったと思います。その今若者たち話していると、その日本はアメリカと戦争したときに情報がなかったから戦争になったんだと、愚かな戦争になったんだと、今我々はいくらでも情報を持っていると、ネットだって持っていると、で、そういったマスコミが当時はなかったんだと、政府に弾圧されて、だから愚かな戦争に突入したんだと、今は我々はそういう愚かなことはやらないんだと、マスコミもいっぱいあるし、ネットや含めてその情報もあるし、でもそうなのかなと思うんですね。かえって今の方がもっともっと一元的に世の中が進んでんじゃないかなと思って。鈴木さん、この、なんて言うんでしょうね、愛国的になりながら、それは愛国的っていうのは、ふるさと愛するという意味ではいいんでしょうけれども、どっかこう自己陶酔していく、自己陶酔していくだけではなく他者も引きずり込んでいく、社会を引きずり込んでいって一直線にこう結果的にはですね、自分たちを滅ぼすような道を歩んでいく、これなんでそんな風な歴史をね歩んできちゃったんでしょう。外務省外交官の人たちは自分が日本を背負ってるんだというそういう自負を持って、その上で世界中を回ってますよね。だからそのかなり外国がと日本をどう見てるかっていうのが非常に分かってますよね。今の日本人って、僕らもそうですけども、昔と違ってその情報はいくらでも有り余ってるはずなのに知らないですよね。それで自分たちの世界だけ、だから外交官っていうのはやはりきちんとその愛国心に対しても相対的なというかこう教育をされてるんですか。結局で私は外務省に入った時にもちろんイデオロギー的にこうすべきだっていうことを言われて入ったわけじゃないんですね、ただね、私一番最初にモスクワ大学にイギリスの軍の学校からロンドン大学で、その後モスクワ大学に行ったんですけどね、何にも教育されない私みたいなのが怖いんですよね、ある意味。というか、ドグマ的じゃないわけですよ、好き勝手なことを言っている、その好き勝手なことを言えるという社会、そういう社会に対する、そういう社会、そういう人間に対する恐怖感みたいなのが多分ロシアにあったんだと思いますね。よくその日本のいろんな評論家たちがアメリカはこう言ってる、アメリカはこう思ってる、代弁してますよね。でその日本にはアメリカがついてるから大丈夫なんだみたいな、そういうのってなんか非常に危ない話ですね。いや、その時に非常に重要なことはね、アメリカがどのような判断をしているかっていう時に見る時に、アメリカが自国の国民にどう説明したかっていうことを見ればいいんです、ね、アメリカが日本に対してリップサービスをしているものは必ずしも正確ではない。しかし国民に嘘をつくってことはこれできないんです。で国民に嘘をつけないから正しいことを言う、そして戦後史になるんですけれども、ダレスが日米条約を作った時に我々はこれで日本を守る義務は何にも負ってないということを外交評議会のフォーリンアフェアーズというところに1952年書くんですよ。だから国務長官ですよね、ダレス。はい、アメリカは日米安保条約で日本防衛をの義務は何にも負っていない、これが1回目の安保条約。そしてその後
2回目の安保条約で先ほどのような第5条のフレーズになるんですけれども、基本的には同じ考えを少し調子よく変えただけなんです。だからアメリカは日本を守るときには自分の利益のために行動しなきゃならないときには行動は取ります。しかし条約だけで自分の国の利益に反するという判断があるときには何の行動も取らない。本当に今日も勉強になりました。ありがとうございました。やっぱりなんか我々は歴史を知っているようであんまり知らないですよね。だからその外交新聞記者も知らないでしょう、学校の先生も知らないでしょう、政治家も知らないでしょう。案外外交官が全部知ってるのかもしれないから、外交官出身者だけでこう政党を作って、日本を救ってください。お願いします。